2008Jリーグディビジョン2第32節モンテディオ山形対ヴァンフォーレ甲府のゲームをお伝えします。では今日のゲームの両チームのスターティングメンバーをご紹介しましょう。まずはホームの山形からです。ゴールキーパーが清水、ディフェンスラインは左から石川、石井、レオナルド、宮本、ボランチが佐藤と秋葉、両サイドが左が宮沢、右が北村、フォワードには187センチの長谷川と北京帰り185センチの豊田、180センチ台の2トップです。続いてサブのメンバーです。内藤が今シーズン初めてベンチに入ってきました。ディフェンス小原、ミッドフィルダー渡辺、宮崎、そしてフォワードにリチェーリが入っています。続いてヴァンフォーレ甲府のスターティングメンバーです。ゴールキーパーは元山形の桜井、ディフェンスラインが左から和子、秋元、山本、杉山、中盤が石原、穂坂、藤田、そしてフォワードには注目のブラジル人フォワードのサーレスとマラニョン、そして右に大西がいます。サブのメンバーです。阿部、三栗谷、三尾、そして元山形の恥、木村となっています。林が累積警告で出場停止となっています。池畑も着心地とかではなくて、やはり弦を担ぐような意味でオレンジ色のスパイクを履いているということでした。なるほどなるほど。5試合で3得点を挙げているこの マラニョンですが、オレンジ色のスパイク非常に目立ちますよね。そうですね、そういった弦を担ぐタイプの選手なんですね。ですね、はい、ファールがあってリスタート、試合が再開されています。中に入れていくサーレス、前を向いた、右足、いや決定的なチャンスを作ったのはヴァンフォーレ甲府。今のファーストタッチもう絶妙でしたね。このボールも非常に、いや今レオナルドしっかりついてるんですけど、はい、レオナルドから遠い方の足でね、やはりリーチ長いのでなかなかつつけないですから、はい、今のようなボール、スローインはヴァンフォーレ甲府。大西、2人で囲む山形、中にグラウンダーのボール、クリアしますが甲府が拾う、横に流して藤田、いや強烈なシュート、この人もミドルシュートを持っています。いや今入ったかと思いましたね。抑えた、非常にいいシュートでした。狙い通りのシュート、コースがね行ったと思うんですけども、抑えの効いた。27試合で3得点、まあ、甲府で8年目のプレーヤーということで、そして中には長身フォワードが2人、レオナルドからここも中に放り込んでくる、逆サイド宮澤、折り返しました、オンゴール、先制点を取ったのはモンテディオ山形。いやこれはちょっとね、甲府は不運でしたね。守りに入っていた時間帯がこれまで長かったところ、モンテディオ山形が先制しました。ここ振られましたね、大外、まあレオナルドの狙い通りのところに宮澤に出して、はい、そしてクリアは背番号2の秋元でした。あのボールの位置まで一回ディフェンスの選手ライン下げないといけないんですけども、やはり宮澤に出た時にはちょっとね高い位置にまでいましたよね、はい、ですからゴールを向いた状態でのクリアっていうのはこういう半分半分ぐらいでね、はい、選択してきてますから、もう見ててすごい躍動感があって面白いですよね。石川のフリーキック、ただファールには気をつけたいところ、一番奥には石井、ファーサイドをついてくる、こぼれている、秋葉、中に上げていきたいところ、ディフェンスもよくつきました。ゴールキックです。おいしいです。秋と言ったら芋煮、まあまあ確実に言うんじゃない、 80% 以上の人はそう答えるんじゃないでしょうかね。まあ、変わりで気の合った仲間たちと、まあ、あと職場の人間たちと、まあ、あと家族なんかとね、ワイワイとやってます。今回は山形の秋の味覚芋煮を全国に PR する恒例イベント、日本一の芋煮会フェスティバルの紹介です。今年もモンテディオ山形の選手が会場に行き、皆さんと一緒に芋煮会を楽しむことになっているそうですよ。今年で20回目を迎えた日本一の芋煮会フェスティバル、今年はこの6メーターの大鍋で5万食を準備します。これが日本一の芋煮会で使われる巨大な鍋、なんと直径6メートルです。
この鍋を真見ヶ崎川河川敷に運び、一度に5万食もの芋煮を作る一大イベント、それが日本一の芋煮会フェスティバルなんです。また会場にはモンティド山形の選手が来て、サイン会、握手会、記念撮影会などを実施します。またモンテスも登場します。サポーターの皆さんもぜひ遊びに来てください。さとみちゃん、芋煮マン、モンティド山形、今年こそ J1 だね。そしてここで甲府6番の保坂に代わって木村を入れてきました。健太郎、わさる、中川変わるよ。甲府2年目のシーズン、19歳と若い選手、藤田、その木村、大西から、そう、木村選手はこういう攻撃的なところがありますから、はい、前向いたら面白いですよ。木村入ってからよくボールを触っている杉山、中にクロスを上げていった、ファーサイド、ディフェンスとキーパーの間、いや面白いボールでしたね。まあ甲府がオンゴールを、はい、したような、はい、始まっています。レオナルド、豊田、ファウルはありません。マラニョンがどうするか、中には3人の選手がいる、ちょこんと浮かしてきた、サーレス、前が空いている、木村、同点ゴール、バンコーレボフ、代わって入った木村がゴールを奪いました。1対1の同点。このエリアですよね、今木村選手が打ったエリアあたりから前節仙台の選手が山形の、ね、ゴールに向かって何本も打ってましたから、これはそうですね、スリッピーなピッチをうまく滑らせるようなシュートでしたね。サーレスが落として、うん、そして木村、でも形がバッチリ的中ですよね。サーレスのシュートもいい、前にサーレス、大西、サーレス右足、うん、正面、清水の正面でした。恥も詰めましたが清水を、桜井がボールを蹴るようです。目安の3分は過ぎました。1対1の同点、ここで試合終了のホイッスル、うん、2位のモンテリオ山形、そして9位のヴァンフォーレ甲府のゲームは1対1の同点で終わりました。いやー、もう終始スピーディーなゲームでしたね。はい、はい、入ればいいんですよ今の甲府は、はい、もうここは35分、サーレスから今度はマラニョン、清水がラインギリギリのところで抑えました、はい、ここ突破力ありますね、やはりそうですね、転ばないでこう耐えてね、はい、でここはあのキーパーチャージが取るのかなと思ったんですけども、清水選手がもうすぐ切り替えて前線の選手の、はい、を見てるんですよね。同点に終わりました。こちらが試合のスタッツ、ヴァンフォーレは14本シュート打ったんですね。そうですね、一方の山形は後半に入っても3本のシュートだけですよね、はい、まあ、こういう数字を見れば山形は勝ち点1、はい、まあ、オウンゴールという形も含め勝ち点1を拾ったのかなと、はい、ね、いう見方をされてもおかしくないですよね。そして